最初はそのままで、そのままで、そのまんまなんだろうね。うわー、俺もそのままいるから行こう、行こう、ガードして、これ行くぞ。いや、これはもう金子落として、いやー、カズさん止まればね、これはもう、もう怖いって、ゴキゴリだ、もうボクセー、ボクセーか、マグロのスリーカー、これはもう、もう、行きますよ、行こう、行こう、行こう、せーの、スリーカマジ避けてるんだよ。ユキさん、そんな感じだか。すごい。なんだお前たち。マグロが帰ってきてる。返しただけ。あ、ごめんごめん、今一瞬そこが地獄に繋がったらいけないから先に入ってもらおうと思って。こっからイヤホって声聞こえる。あれ豚の、あれ私だけ豚の言葉が分かった。なんだやばい、だんだんちょっともしかして知らないうちに。わーやばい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 。あ、いるね、飛び吹きないよ。残ってないのかな。ん、一旦リゼ前。いやいや、いいよいいよ、行きなって。いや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 これ知ってるか。なんだそれ、この下。何そのポーズ。何もう一回やって、もう一回やって。どこそういうギャグ、ちょっと面白い。違うよ、これ新しいやつ、ね、面白い、新しいギャグ。あ、どこ、これ新鮮で、うん、見せて、いけいけいけ、うん、なお、じゃあ、あいつ多分植物だよ。何、あいつ多分植物、なんて植物はもうおかしいやん。あいつ多分中立だよ。え、絶対スケルトンじゃなかった今。いや、違う、なんか今動こうって言って、私も今豚の声聞こえたわ。何探してきてんの。でしょでしょでしょ、何探してきてんの。え、何ビビってんのリゼ。いやいや、今私が豚の声にビビって下がんなかったら気づかなかったよ、下がってる。ちょっとうるさいですけど。怒った。次、こんばんは、私は看護師をしています。コロナの影響もありありつつ、新人介護士をお局から守りつつ、患者さん第一で考えつつ、日々ストレス等と戦いながら生きております。すごい頑張ってる。そんなストレスフルな毎日の中、ふわっちの配信何度助けられたことでしょうか。数え切れないくらいの笑顔をもらいました。明日病棟に行く元気をもらいました。また頑張ろうと思える活力をもらいました。いつも元気を笑顔をありがとう。無理しないでふわっちも笑顔でいられる毎日を健やかに過ごしてください。ふわちにたくさんの幸せがこれからもありますように。あ、間違えた、ちょっと待って、間違えた、ちょっと待って、間違えた。おお、そういうこと。おい、ふざけんなよマジで。おい、誰だこれ、もうこれ誰だこれ書いたの。おい、絶対許さねえからだ。同じ声で書いた。なんだこのお題は。こんなもん書かなきゃいけないのか私は。見る割とさっきからまともだけどな、お題的には。いや、多分ミトちゃん言ったやつえげつないと思う。いや、えげつないよ本当に。これ誰が、こんなことしたら燃える。いや、だってだってあれでしょ。いや、これはどうやって書こうかな。こっち側がわかんない。あ、そうだ。え、何こんな、もうだって、え、どうしよう。ちょっともうさ、モザイクかけよう。何そんなひどい。そんなモザイクかけなきゃダメだこれは。気になる。教会にいるハエを叩き落とす。あ、そういうことか。はあ、あ、はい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 。私がいけないのか。しているの人と。まあでもそう見えるか。うん、ああ、うん、かわいい。うまいよ。
ゴキブリを。なんでだよ。なんでそうなったんだよ。問題作家やってる。昨日ビト。もうモザイクかけときました。気持ち悪い。もう先輩ちいちゃんでしょう。どうなの。なんで食べようとしてるんだよこれ。どうかな。だって見た目ではただゴキブリを殺すなんて思えない。いやいや。なんだと思ってるんだ私。何かあるんだと思って。それはちゃんと深読みしたんだよ。ウイレ 75% オフになってる。え、嘘でしょ、ちょっと待って。え、マジじゃん。ウイレ1000円なんだけど、あと3日1000円だ。やべえ、今しかねえ。買うか、全員に。ウイレ大会やるしかねえ。1000円は破格だぞ、やばい。まあ、とりあえず配っとくか。誰に配ろうかな。俺のもうすでにフレンドの人全員に配ろう。どういう文面であれしようかな。イブラヒムです。セールだったので全員に配っています。気にしないでください。安かったので差し上げます。やりすぎに注意。 OK、 みんなに配ろう。まず一人に配った。ライバー、俺とフレンドのライバー全員にあげよう。1000円だよ、だって今2本買ったのね。それでもまだ1本に満たないわけよ。無料だからね、今のところ。だからつまり普通に困惑するんだろうな。おい、鎮痛飲めてないって。お、裏行ったって。おい、バカバカバカ。おい、イブラヒム、イブラヒムからなんかプレゼント来たって。イブラヒムからウイで来た。ウイで嬉しいけど怒ってないよ。ちょ待って、イブちゃんからのプレゼント見たい。ちょ待ってね。安かったので差し上げます。やりすぎに注意。ウイできたな。今度やるか。タナボタ、タナボタっぽいさ、英語の慣用句とかあったら教えてほしい。タナクラボタ持ちっぽいやつ。ペーあペペん、ちょっと待って待って、エッチな言葉言わせようとしてる。待ってやめろよ、英語でエッチな単語言わせようとしてるだろお前。えペニス is from heaven? 天国から落ち木あなわけないだろ。あんなマガマガしいものが天国から来たわけないだろ。あ待って待って、なえ、僕が勘違いしてる。嘘。ちょっと待って、恥ずかしい。嘘、ペニーってあ効果のこと、そういうこと、小銭ってこと、天国から小銭が降ってきたよってこと。いやいや、マジ恥ずかしい、クソ恥ずかしい。うわ恥ずかしい、やめて。ちょっとなかったことにしたい今の。マジかマジか、ええマジか。すごく走ってすごく楽しそうですごく元気な速さです。いいよね、なんかね、はーいってみんな、お前たちにね、お前たちにはーいって言いながらね、走ってる感じを表現してみた。3.0 なぁ、とうとうよ。かわいいでしょ、前髪パッツンに切っちゃった。見てほしいのがパンダの耳がぴょこぴょこ動きます。かっこよく
なったよね。なんかちょっと凛々しくない？やっぱさ、せっかくのさ証明写真だからさ、かっこよくしてもらいたいなって。こんな感じでみんなには心配をかけちゃった部分もあると思うんだけど、おかげさまでバグを使いこなせるようになったっていう表現だと分かりやすいのかな。だから疲れはするんだけど、一応こっちも疲れはする。ただこれにするとちょっと俺は疲れるから落とす。